皆さんこんにちは。いつもご視聴いただきありがとうございます。前回の動画を撮影してから1週間ほど経ったところです。時は5月中旬の2日間です。撮影を行った時の天気は1日目は晴れ、2日目は曇っていました。撮影時の気温は2日とも17度にまで上がりました。今回は前回に引き続き針の割り出しによる人工分法についてお話しします。どうぞ最後までゆっくりとお楽しみください。さて、前回の動画で私は5月中旬の人工分法の様子を紹介しました。そして5月中旬に人工分法を始めるのは当養蜂場としてはかなり時期が早いとも申し上げました。例年だと人工分法を始めるのは6月中旬です。ですから今年は例年と比べて1ヶ月も早く人工分法に取り組み始めたわけです。ただ私たちは決して積極的に人工分法を始める時期を早めたわけではありません。前回の動画でも言いましたが、状況に促されて泥縄式に渋々と早めの人工分法を始めたのです。まず前回の人工分法は確かに蜂の勢いに促されたものでした。というのも蜂が2段重ねにした巣箱にいっぱいになっていて、コロニーが春としては異例の勢いで伸びていたからです。そして巣板にはとても立派な大台がついていました。こうした状況を前にして私たちはこの大台から新たに生まれてくる女王蜂を核にした群を作るという誘惑を断ち切ることができなかったのです。さらに前回の人工分法のやり方は言うならば泥縄式でした。というのも立派な大台を見つけて私たちは大急ぎで新しい巣箱を準備し始めたからです。こういう具合に私たちが人工分法にさほど乗り気でなかったのにはそれなりの理由があります。まず5月の人工分法は私たちの未体験ゾーンだったからです。さらにいろいろと考えてみると、春の人工分法には新しく生まれてくる女王蜂の交尾飛行と関わっていくつか問題点があることも分かりました。交尾飛行に飛び立った女王蜂は鳥などの捕食者の餌食になる可能性があるのですが、春はまだ野山に飛んでいる虫の数が少ないので女王蜂が食べられてしまう確率が夏と比べてとりわけ高まるはずです。また夏になると北海道にやってくる天使養蜂家が春にはまだいないため、当養蜂場のそばに他の養蜂場がまだありません。そのためこの時期に当養蜂場の女王蜂が交尾する相手は同じ養蜂場のオス蜂に限られてしまうことになります。これは兄弟同士の交配なので遺伝子的多様性の観点からはあまり好ましいことではないでしょう。ではそれから1週間経った今回はどうでしょうか。実は今回前回と全く同じ2段の巣箱から私たちはさらに2つの群を割り出しました。結局たった1つの群から8日間で3つの群を割り出したことになります。前回は恐る恐るやっていた割り出しを1週間経った今回はさらに大きな規模で、しかも確信を持ってやっているのです。割り出しの方法は基本的に前回と同じです。まず新しい巣箱を用意します。ついで巣板3枚をワンセットにして元の巣箱から新しい巣箱に移します。割り出す3枚の巣板にはそれぞれに別々の役割があります。一つの巣板には立派な大台がついています。もちろんこの大台からすんなりと女王蜂が出てくることを期待しています。ついで2枚目の巣板には卵がいっぱいついています。これはもしも先ほどの大台から女王蜂が誕生することがうまくいかなかった場合の保険です。その場合には卵から帰ったばかりの幼虫の巣房を働き蜂たちが女王蜂用の巣房に急いで作り変えてくれるはずです。そして3枚目の巣板は食料庫です。食料庫であるために蜜がたっぷりと溜まった巣板を選びます。これら3枚の巣板にはさらに働き蜂がびっしりとついています。働き蜂の役目はもちろん餌集めや育児などです。
それぞれ3枚ずつの巣板を入れた2つの巣箱は蓋をした上で巣門を閉め、さらに元の2段巣箱から遠くに持って行ってそこに置きます。新しい巣箱を遠くに隔離するのは働き蜂が元の巣箱に戻ることができないようにするためです。さて、前回の動画の時点ではおずおずと1群だけ行った人口分法でしたが、そのわずか1週間後の今回の動画ではそれとは打って変わって私たちは積極的に2群分の6枚も割り出しました。時期は前回から1週間進んでいるとはいえ、ともに5月中旬です。昨年人口分法に取り組み始めたのが6月中旬ですから、いずれにしても当養蜂場としては相当に早い時期の人口分法になります。1週間前と今回とでやっていることが大きく変わったのです。どうして私たちはこのような矛盾した行動を取ったのでしょうか。これを理解してもらうためには、この1週間の間にどのように状況が変わり、また私たちの考え方が変わったのかをお話しする必要があるでしょう。で、まずこの間の状況ですが、1週間前に巣板を3枚引き抜いてダメージを与えたにもかかわらず、割り出す母体の群は至って元気でして、すぐに元の勢いを回復しました。これは女王蜂の産卵が旺盛に行われているのに加えて、餌がとても順調に集まっていることの表れです。そしてとても暖かい春がこうした好調を刺激していることは確実です。もっとも1週間前には満開で、辺り一面に黄色い花を咲かせていたタンポポが今回の時点ではすっかり綿毛になっていました。これからの時期の主な蜜源植物はクローバーなんですけれども、今はクローバーが咲き始めるまでの主な蜜源植物のない、言うならば短い葉栄期です。ただ柱になる蜜源植物がなくても蜜源が乏しいわけではありません。タンポポの花はまだちらほらと咲いています。そしてタンポポの時期が過ぎると野山にはいろいろな花が咲き始めます。養蜂場周辺には蜜源には事欠かない状況になっています。で、また巣箱の中には立派な大台が次々とできています。こうした素晴らしい大台を見ると、私たちはそこから生まれてくる女王蜂を中心に据えた新しい群を作りたくなります。そして次は私たちの考え方の変化です。確かに春の人口分法には先ほど言ったようなリスクはあります。しかし母体の群の女王蜂の娘たちを核としたコロニーを私たちは増やしておきたいわけです。なぜかというと、母体の群の女王蜂はすでに弱い3年目を迎えており、3、4年と言われる女王蜂の寿命からするとそろそろ交代の時期なのです。その一方で彼女は極めて優秀な女王蜂です。彼女は2年前のミツバチヘギイタダニの災いを乗り切り、3年目とは思えないほど現在多産で、さらに生まれてくる働き蜂たちの性格はとても温厚です。こういう優良な女王蜂の子孫の女王蜂を私たちはなるべくたくさん残しておきたいのです。こうしたメリットと先ほどの問題点を比較し、さらに環境や巣箱の中の状況をも考え合わせた上で、私たちは1週間前のためらいから今回の積極的推進へと春の人口分法への姿勢を180度切り替えたのでした。ただ先ほども言ったように、これは私たちにとっては未体験ゾーンの実験的な試みです。またこうやって春に割り出してしまうと、今年はクローバー蜜を絞ることは無理かもしれません。クローバー蜜はすべて蜂に与えなくてはいけなくなるかもしれません。とはいえ今回二段巣箱に角黄板を入れました。角黄板は二段巣箱のつなぎの箇所に入れるものです。
角黄板についているグリッドの目の粗さが大柄な女王蜂は通れないけれども、小柄な働き蜂であるならば余裕でパスできるようになっています。そのため角黄板を入れると、女王蜂がいる下段を育児専用スペースにすることができます。反対に上段を貯蜜専用のスペースにすることができます。つまり今の段階で角黄板を入れたことは先ほど言ったことと矛盾していますが、私たちがクローバー蜜を収穫する気満々であることを示しています。クローバー蜜は私たちの小さな養蜂場のドル箱で毎年その収穫を楽しみにしています。矛盾という言葉がここまで2回出てきました。そこでこの言葉がここから先のキーワードになります。今回私たちがやったことは確かにちぐはぐしていて矛盾しています。一方で春の人口分蜂のリスクを解きながら、他方では春の巣板の割り出しを積極的に進めています。前回は恐る恐るやっていた人口分蜂を今回は迷うことなくやっています。これが第一の矛盾です。また一方では割り出しを進めたのでクローバー蜜の採蜜は無理だと言っておきながら、他方では角黄板を置いて蜜を収穫する準備を着々と進めています。これは第二の矛盾です。こうした矛盾は大きく見ると自然環境と慣例的な技術との間の矛盾、その具体的な現れと考えることができるでしょう。技術とは、簡単に言うと養蜂のやり方です。温暖化が進むに伴って今までやっていた養蜂のやり方がどうもうまくいかなくなっているということなのです。その場合、温暖化の方は小さな一個人の力ではいかんともしがたいものです。環境の変化に適応して変えなくてはいけないのは養蜂のやり方の方です。ただ養蜂のやり方を変えるといってもそう簡単なことではありません。そこにはどうしても試行錯誤の過程が伴います。今回紹介した当養蜂場の矛盾に満ちた操作は、こうした温暖化の下での試行錯誤の過程でした。試行錯誤と言いますが、そこからは何か発展的な方向の芽が見つかることがあります。北国の低地養蜂でも春の人工分蜂を積極的に行って、かつクローバー蜜の採蜜が可能になる、温暖化を逆手にとってこうしたことにチャレンジする可能性が今や広がっているのかもしれません。で今回はやや歯切れの悪い話でしたが、そこには環境変化と技術という割と重たいテーマがあるからです。今回はこの辺で失礼させていただきます。いかがでしたでしょうか。なお登録、高評価、そして動画をシェアして応援していただけると幸いです。最後までお付き合いいただきありがとうございました。それでは次回またお会いするときまでごきげんよう。さようなら。